は東京銀座の能登輪島の料理が食べれるお店にご用意しました。能登のものを、はい、あの食べて応援するみたいなこともすごく大事なことやなと思ってちょっとあえて、はい、ああうちはもう、うん、あのお酒のあてにぴったりっていう感じだね。よし、じゃあ今日は能登輪島の料理とお酒を楽しみながら記念すべき1年目を振り返っていきましょう。はい、お願いします。もう今日は突っ込んでいろいろ話していいと思うんだけど、はい、いや地域密着でっつってこのゆかりの選手ばっかり集めたからこうなるんですよみたいな、いややっぱりあの勝ってなんぼの世界っていうところはあって、どんだけイベントやってもやっぱファンは勝つところを見たいから、やっぱ僕らも勝たなきゃいけないなっていうところで甘く見てたって、これぐらいの選手取れたらそれなりに勝てるトントンだろうと思ったけど、あトントンにもならないんだね。取った選手をちゃんと使いたいと思ったから、キープっていう考え方ができなかったっていうのがプロとして自分が、まあ、アマチュアだったなっていうのが大きな一つ。源田がじゃあ今回6位にチームが6位に終わったその理由はどの辺にあると思う？まあぶっちゃける、うん、ぶっちゃけるならやっぱりスタートダッシュ7試合とかやったじゃないですか。他のチームは全部フルメンバーで、うん、で金沢ポートは途中からちょっと補強していった感じだったんで、だからそこのやっぱりレベルの差っていうのは、うん、だいぶ他のチームから比べて平均値は低かったのかなと。あと別に共存はできるよね、地域密着っていうことと勝つチームっていうことは、はいはい、そうですね。それをやっぱりそこまで思いが至らなかったよね。そうですね、そこを極端だったんで初めは、ね、もの地域密着100-0だったんで。そうだね、途中から方向転換したのは選手はいろんなところにいるけれども地域密着の地域貢献活動をしている地域密着チームっていう方向で、うんうん、あのシフトチェンジしたことがまあ今季次のシーズンに来てるのかなっていうのは思ってて、最初に小松に来たのがチョスミンか、はいはい、やっぱりさあの時にさホームマッチに来たあの地元の人が楽しそうだったんだよね。高いレベルのものをあの見せる、うん、でその選手たちが地元でなるべくたくさん活動するっていう方向が分かったよね、はいはい、ようやくね。なんで僕は一つ成し遂げられたなと思うのは、本当の開幕戦をオール石川ゆかりあるメンバーで臨んで勝ったっていうのは、うん、これだけは大にして言いたいというか、そうだね、こんなんで勝てないよって言われ続けてきたんで、 それを勝てたっていうのはあれはすごいことです。すごいことだなって、うんうんうん、いやすごいね。もう石川のお酒はすごいね。涼しい、加賀市、白衣市、白山市、金沢市。すいません、UFO ください。二つ目の再開の理由、これタイムアウトだと思ってて、もうそんな重要なの？元日本代表監督の近藤先生に相談して、うん、近藤先生から言われたのは、うん、データ取りなさいって言って言っていただいて、うん、今日それ持ってきたんですよ。でそれで次の話は、うん、タイムアウト時のポイント差、うん、ポイント差これが如実で、僕マイナス3点の時に3点リーダー4-7とか1-4とか2-5の時に取るだけで多いんですよ、めちゃくちゃ、うん、これはダメだなと思って、うん、その時に勝ち1回しかないの。そうここの方がなんか面白いなと思って、何本差で取ってるとか、あことごとく前のリードされてる時に僕取るんですよ。まあそれって負けてる時のその攻めの姿勢って絶対2ゲーム目に取るのが多分攻めの姿勢だと思うんだよ。もし早い手だったら多分0-1の1-4とか、例えば2-5とかで多分取ると思う、うん、どうしようもなくなって流れ変えるためのタイムアウトが多かったんですよね。まあ、そこは大いに反省だな。僕からすると、あやっぱりその戦術のやっぱり目とかその自信の持ち方っていうのはすごくいいなと思うわけ。だせめてその信じるものを選手と共有してないと、はい、なんかその強みが生きないな。琉球勝った時、あの沖縄で、ああ僕ほぼアドバイスしてないですよ。でも雄太には YG で行けって言ってたんですよ、あの時、うん、それだけは全部の情報を全部与えて、そこまで俺やるし、そこは選手間いるから選手アドバイスしてもいいかな。間違いなくあれ雄太は
健太の最後のアドバイスは聞いた。ここ YG 出してったら俺がその動画を伝えたから、だからその掛け算が今期のなんか実は逆襲の大きなテーマかな。ああ、分かる分かる。じゃあそれを今後もなんか貫いきたいぐらいの感じで。そうそう、俺はね、なんせね勝ちたいのよ。そういうことで。本当にプロだなと思ったし、あ、だからこそ彼は本当に日本代表として日本を背負っていく人間、本当にロスでエースになりたいと思ってる人間なんですよね。本当にズコンって突き抜けるってほしいんですよ、僕は。張本さえも超えてほしいんですよ、優太は。僕が言うのもなんなんですけど、初めてあんなマイペースの人ありますあそこまで行ったらスペシャルだと思ってて、おーい、なんかこの松平健太丹羽孝希ぐらいのこの辺も相当飛んでると言われた。いや、田中一番飛んでますよ。すごいね。大阪の、そのイオンで最後やった時にフォア打ちバック打ちとか引き合いとか終わって、じゃあ今からフットワークしますって時、ケイさんいいっすかって言ってまたフォア打ちからさでこれを僕に対して平気で言えるのがすごいなと思って、そうだね、年齢的にも一緒だし、そうだね、どうしたら普通五十嵐に頼むだろうと思ってそうだね、健太さんに僕のプレー見てもらいたいですみたいな気持ちがあるじゃん。そうなんですよ、めちゃくちゃあるやん。平気練習時とかもケイさんどこ悪いですかって聞いてくるんですよ。それもすごいいいことだと思ってて、誰にでも聞くよね。なんか卓球界ってその風潮があんまなくて、常に当たる世界にあるじゃないですか。じゃあ教えて、じゃあ僕がじゃあいずれ田中と当たります、もしかしたら遠慮も出るかもしれないし、その精神的な部分でも良くないと思うんで。なるほどね。なんか相当離れてるか、面白いな。そのもちろんコーチとその選手の関係じゃないと僕は今までそんな見たことなくて、田中はそれを実行できる人なんで、面白いね、あれはすごいなと思います。面白いね。なかなかそのやっぱり選手それぞれプライドがあるじゃないですか。プライドもあるし遠慮もある中で、面白いね、それをできるのがやっぱりすごいなと思います。面白いね。使われたっていうことのなんかこう嬉しさもあって、最後の方2メートルぐらい身長になってましたね。そうね、そうね。サーブの種類めちゃくちゃあるんですよ、富谷って。そうね。それが良さだったんですけど、3球目のミスもそれに比例するぐらいミス多くて、サーブで崩してそうじゃなくて、サーブはシンプルでいいから3球目まず行ってラリーで勝とうぜっていうスタイルチェンジをしてたんですよ。あとダブルスをやることでフォア前がやっぱりちょっと良くなったから、レシーブが安定しだした。上手くなったのは間違いなくダブルスの影響と、やっぱそれをピンポイントで練習したせいか。だからシンプルに自信なのかなと思ったんですけどね。練習は強かったんで。なるほどね。じゃあなんで練習の時は勝てて試合の時は勝てないのかってなると、絶対頭なんですよ。試合でいかに相手の弱点とかをつくかが重要なんで、その試合で勝てない人はその相手の弱点っていうより自分のことで精一杯っていう経験なんで、それが五十嵐が変わったっていうのがでかいんじゃないですか。なるほどね。カツヤで言うと、まあ僕が本当に一番相談した人間なんですよ。やっぱもう信頼関係で弟みたいな感じだったので、僕がオーダーが下手くそすぎたんですよオーダーとタイムアウトっていうその監督として、まあそうだね、いや下手くそすぎました本当に。悩み続けたよねそれ。なんでそれは外れたともあるし当たったともあるけど、その狙い忘れてたっていうのもあるんですよ。それはそういう結果論からするとそれは簡単なんで、そういうのは。でも一方で日本リーグでは、ね、勝てるわけじゃない、うん、じゃあなんで T リーグで勝てなかったんだって思う。雰囲気に飲まれてる感は。そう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 、その感じが一番近い。一台で粛々と自分のやることだけをやるっていう環境だともっと強かったような気がする。かつは母体があって、母体ではやってないことをやるのって結構難しいじゃないですか。なるほど。でもそこで何をするかっていうのも含めて多分チームも見てる部分もあるじゃないですか。やっぱりそれは分かってたりするんで、そこで普段はやらないことを、まあ、率先してやってくれたり、すごくありがたかったですね。そうだね。そう。じゃあその流れでまさき、本当にいろんな声がある中で、やっぱ僕らだってまさきを使うことは怖いわけで、そうだね、
人足りないから使えませんっていうわけじゃないので、やっぱりあの勝ちたい時に使った選手でもあるので、まあそれで言うと言っておきたいのが、植木先生が使ってくれと言ったわけではないっていうことも言いたい。そうですね。あ、植木先生のはあすげえなと思うのは一回もなかったよね。あのお前俺なんかに気使っとったら監督なんてできないぞ。本当に気使わないようにしてくれた先生の。まあ温かさと大きさに救われたのはある。やっぱ学ばせてもらいましたよ僕は。でやっぱりあの倉島さんとかはあの形があの各地にできるのが、まあ、Tリーグの理想だろうね。その土地の強豪校でそことプロチームがつながってる。もうこれここしかねえだろうな。まあそうだと思いますよ。まあみたいなもの。やっぱその僕そのつやさんのあの一言が結構好きで、やっぱあってよかったって、カナダポートがいつの日かあってよかったと思ってもらえるチームになった時に卓球人口が増えたと思えれば嬉しいし。減ったらどうする。人気なかった。いやギャオはまあ、チームの中で一番いい子っす。ずーっと一緒にいて、なんなら僕が一番練習相手をした、まあ、そういうこと能登の審査の時も真っ先に連絡、大丈夫か、生きてるかって連絡が来て、生きてますかって来て、自分の給料から引いてくれって契約をしないってなった時は、それこそもう僕の中でイメージついた時はやっぱもう涙が止まらなかったですよね。石川県の人ってさ、異様に台湾が好きじゃん。でそこにもすごくよく合ってる。いやそうなんですよ。なんかさ、みんなやっぱり好きになるし、台湾のこと。いや。俺なんかあの竹田島はすごくなんかやってよかったですよね。やってよかった。タイミング的にあれ遅かったの。いやいや卓球なんかやってる場合かと思ってじゃん。でもやってくれましたね。で卓球ぐらいはやれるわけ。まあ忘れちゃいかんなと思ったね。で僕なんか遅いっていう感覚なくて、あそう。はもうやっといけるわと思ってます。まあそうだ。健太それずっと言ってる。僕多分芸能とかスポーツからしたら遅いかもしれないですけど。ああそうかもね。そうです。一般としては早い方で、ね、早い方とかなんかやっといけたっていう感じで、うん、この間行って思ってびっくりしたのはそうか、なんかあったかいもん久しぶりに食べたわって言われてマジかと思ったのに。そのもうさ、あったかいもん出て当然だしと思うじゃん。そんなもんそれでああやってよかったなと思う。これ絶対続けていかないといけないなと思った。健太が最初にあの長谷知事に持ってったラケットを県の職員の人が持ってきてくれたから、なんかそれちょっとおグッときたよね。ああ、卓球の言うたらセンスとかないですよ。練習とかの努力っていうより考える努力っていうのがすごいんで、あその戦術面には長けてるんですよ。覚えてるのは T リーグの選手にとって大事なのって通算成績ですよ。あの4年5年やった時にトントンなり勝ち越してる選手っていうのはやっぱり自力ありますよ、うん、その時の例で吉田正樹って言ってた。俺それすごい覚えてる。でもあえて怪我があるからそこは危ないです。だけど怪我なければマジで強いです。あ、そう。ポテンシャルはすごい高いと思う。あ、そう。いいとこから話していくと、はい、やっぱりこんなに背負ってくれたっていう感謝と、はい、あの本当に背負いすぎて随分体を酷使させたというか、多分想像を絶するプレッシャーだったんだろうなっていうところのねぎらいっていうのは間違いなくあります。はい、プレー的にはやっぱり動けなくなったなって、あの動けてるんですよ。必死こいて動けてるのか軽やかに動いてるかの違いはで、本当にもう年としてもう練習量が落ちて動けなくなってるのか、やっぱり背負いすぎてなんか動きが重くなってるのか、どっちなんだろうっていうその検体表を聞きたい。正直言ったら背負ってないです。全然カナダポートのやつでなんかもちろん力入ったのはあるっすけど、そんだけなんか重いこと僕背負えないで、ああ背負ってなくて、ああ
ただ、その良かった時と何が変わったのかを知りたいっていうのがあって、いやいやいや、ちょっと待ってください、ちょっと待ってください。じゃあ、今、じゃあ良かった時言うじゃないですか。良かった時のって、例えばじゃあ10年前だとします。今できないですよ、言われても。いや、いやだってさ、それで言うとさ、T リーグ最多勝、最多勝 2位か、2位とかも、2年前なわけじゃん。2年前、そうですね。1年前ぐらい。1年前。じゃない？つまり、今季の成績で言うならさ、負け越したわけ。でもさ、それが何なのかをまず知りたいわけ。その理由が本人はどう思ってんのか。なんか背負わせてしまったのかなと思うわけだよ。特にない気がして。まあでもそうなんだろうな。今年の方がその対戦相手は申し訳ないですけど、勝ちやすい人の方が多かったです。でそんな勝てなかったってことはもう実力ってことだと思ってて。それ何なの実力って。だってさ実力はあるじゃんそれ何なの。いやその今現の実力なんで、実力がなかったのかなっていう。なんか何が悪いとかって正直なんか悪い中でも勝てるときは勝てるんで。そうだね、そうだね、そうなんだよな。応援しないイメージがあったんですよね、中国人とかは特に。これ語弊があるかもしれないけど、なのに隣でそれこそ一緒にこうだあだって分かんないけど、そうなんだ、そうなんだ、めっちゃアドバイスしてくれて、で翻訳機で聞いて、人数すごかった。いきなりタイム取りやすいんですから、タイムタイムこって、今タイムだよって言うんじゃなくて自分で言っていいんだよって。ラインオールから僕2本サーブで撮った時に後ろ見たら、点ないんで僕後ろ見たら、あいつ携帯構えてる。そういうあんのかなと思って全然わかんないぞと思って、ウェーイとかなんかずっと撮ってるマジでわかんないかと思ってで、点ってなったら、うわーって言って携帯下ろして言いたいことがあって。そう、ないの言いたいことがあって。ないの、ないの。この回って、シテイさんのその初めと終わりの変化を見る回ではないですか。違うよだんだん俺くっついてきて、なんかこれもう酔っ払ってきて今回もそうなるようにやったりとか。大丈夫、いらないですね。最近常々言ってるのが、僕がエースでダメなんですよ。僕が3番手、4番手、もしくは出れないチームが僕は優勝できると思って、そう、ね、ジャウジ含めて、あとは田中、最近伸びてきた五十嵐、眠った吉田、いろんな選手がもっと高み合って、で僕が出れないぐらいな感じになったら多分カナダポット優勝できると思うん で僕も負けないようにやると、そこが多分切磋琢磨して、いいチームになると思うんで、大事なところなのかなと思ってます。まあ何度も言うように勝ちたいっていうのはあるんですけど、もちろんそれはもうなんか当たり前の話として、なんかちょっと驚かせたいなっていう気持ちも一つあって、僕一人とどのこうのじゃなくて、すごくみんなで作り上げていくチームをやっていくと、おのずと驚かせるチーム、いいチームになっていくんじゃないのかなって。そういうことが叶えられるチームにしていきたいなっていう、僕のやり方だけじゃなくてみんなの意見を取り入れながら、こういうのやってみようよっていうチャレンジするチームではありたいな。頑張りましょう。お願いします。